からキツネがやってきて、お耳を動かすよピクピク。あっちのキツネも呼んでみよう。コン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 かけてった。こっちからキツネがやってきて、お耳を動かすよピクピク。あっちのキツネも呼んでみよう。コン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 かけてった。両方からキツネがやってきて、お耳を動かすよピクピク。くるりと回ってご挨拶。コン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 かけてった。